最近僕ちょっとハマってるっていうか、ブームになってるのが、夜中も夜中、夜の3時とか4時ぐらいに、24時間営業のスーパーに行くのがすげえ流行ってて、タクシーで10分とか15分とかかかるんだけど、まあこれがなんつうのかね、昨日はサンシャイン60のすぐ横に声優があるんですよ。2階建ての声優があって、1階がいわゆるその食品系の、それとかなり広いよ。その巨大な食品ゾーンで、で、2階が割と日用生活品、洗剤とか靴下とか下手すると8000円ぐらい自転車ぐらいまであるね。それに、もう夜中も夜中、3時半とか、しかも雨。雨いいね。雨で行ったりすると、まあ、なんつうの、まあ、いないのよ。誰もいないの。で、その、しかも、今、表の電気が、なんか、まあ、節電は節電なんだろうけど、ちょっとつけるタイミングわかんなくなっちゃったのかなっていう感じの、まあ、節電しすぎてダメってこともないだろうから、でもどうなんかな、俺わかんないんだけどさ、その、コンビニとかがちょっと節電の、最初の節電の波で夜電気消したじゃないですか。で、まあ、頭のいい人が考えてんだろうけれども、もし可能ならば、ちょっとコンビニの電気がないと物騒すぎて歩けなくないみたいな。俺みたいな乙女は、俺バレエの練習の帰りにさ、結局もうナタリポートマンに持ってかれてるから、バレエの帰りにとか怖くない？まあ、ちょっと置いといて、そのスーパーの明かりなんかが消えてて中だけがついてる。だちょうど、昔アメリカ、ニューヨークとかロスとか初めて旅行行った時に、夜のスーパーが閉店してるけど中の電気がついてるみたいなのが俺のガランとしてる巨大スーパーの表は電気消えてて中は電気ついてるけどもシャッターは閉まってるみたいなあの感じのなんつうのかね、あの非日常の感じなんだよね。で入れるじゃん、表が消えてて中は割と薄暗めなんだけどやってるわけですよ。で日頃は巨大スーパーだから8レーンいや9レーンぐらいレジがあるんだけど、そのうち8レーンは全部閉まってて、そのお金の予算の関係もあるから一人だけおばちゃんがレジしてるみたいな状況なわけで、そうするとお店の中も昨日の揚げが特に雨も降ってたんで、で風も強かったんで、俺ぐらいしか、俺ともう一人ぐらいいたかも。でも、ほぼそんだけ広いから合わないような状況ね。ほいで、エスカレーターが一応あるんだけど、で、エスカレーターも割と節電してて動いて動いてないはあるんだけどね。エスカレーターがあるんで、そのエスカレーターの踊り場の夜中だよ。おばあさんが今買ったばかりのお弁当を座って食べてるっていう、なんすかこの世紀末感みたいな。ねえ、まあ、なんなんだろう、この、ただ、買ったものだからさ。お店側の人も出てってくださいってわけもいかないだろうから、食べてたりとかして、で、そこの中を、こう、うろうろしてるときに、なんか俺の店感、ね。あれ何なんだろうね。俺の中に、頭の中に描かれてるものは、バイオハザード的なことでもあるかもしれないね。なんか、その、誰もいないスーパーみたいな。で、そこで、まあ、そうやって行って、そこでなんか買い物してること自体も好きな。中でも、冷凍食品ブームが今、僕の中で、まあ相当なもの。前も冷凍チャーハンについて、私、熱く語らせていただきましたけれども、中でも、日霊の豚チャーハン。日霊の豚チャーハンなんです、これは、今。僕は日霊の豚チャーハンはね、醤油味が少しついてます。醤油味の黒チャーハンですけど、醤油味の黒いチャーハンで、で、これを、レンジに入れるときにキツラップするじゃん。で、今のラップ熱に強いやつってさ、レンジもその温めるのもちょっと、熱いみたいな。うちの超高級電子レンジは、勝手に、分数とかいかないんだよ。すごくない？俺最近知ったんだけど、分数とか言わん、あれが普通？最初になんか、レンジスタートのときに、熱いってやると、その表面温度が何度になったかを勝手に測って終わるみたいだよ。だから、それで、それ熱、熱いって言ったから熱くなるんだけど、すんごい熱くなるんだけど、それと、ヘルシオみたいな機能がついてるから、なんかすごい蒸気もかけてくる。うーわーってかけてくる。で、これがまたちょっと残念なのはね、昔の電子レンジって俺のイメージだと、ああいうものを、ラップしないでレンジ入れたりとかすると、パッサパサにならなかった。
俺それが意外にチャーハンに関しては好きなの。そのパスレンジでパッサパサになっちゃってるチャーハンがパラパラパラっつってそれがうまいと思ってたんだけど、それがなんかその勝手に蒸気が足されやがるからセレブの悩みだよね完全にね、明け方4時に豚チャーハンを食べてるっていうこと自体がセレブとどうこう向き合うかわからないけど、でその胡椒とちょっと多めの黒粒胡椒とそれと醤油で味付けしてる焼き豚の入った豚チャーハン、もう俺変な話だけど中学校、俺が中学校だったら豚チャーハンってあだ名になりたいよ俺なあなあ豚チャーハン何何って言うぐらいのレンゲ持ってる、持ってるよ、なんでなぜかぐらいのぐらいで俺はもういいぐらい、この豚チャーハンがまずうまくて、でこの豚チャーハン前言った通りあのレタスで包んでくる、熱々だとレタスに包んで食うのがまあ俺のね、俺こと豚チャーハンのあのレモンさんに対して僕のことは豚チャーハンって呼んでくださいこれからね。でそのーでそれに勝るやつが出てきたのがドライカレー、電子レンジのドライカレーあるでしょ、あれにあのちょっとあもう SB のもうカレー粉ちょっとかけちゃう、かけてそれでラップするでしょ、ラップして熱々にしてラップを破った途端もう持てないぐらい熱いわけ、持てない、鍋つかみがないと持てないぐらい熱いわけ、もしくはあれを俺のとこまで運んでくるお手伝いロボットがいないともうダメなぐらい熱くして、開けた途端にそこにちょっと醤油で溶き卵をザッてかけるわけ、そうするとそれがまた周りが少し煮えるじゃん、これをぐしゃぐしゃぐしゃってかき混ぜてモリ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 って食って、もうなんか羊の巻き枝にセレブの朝だねっていう感じ、これが今相当うまいで、これただ冷凍食品業界ちょっと持ち上げすぎた感はあるんですけどね、エビシューマイに関して僕ちょっと物申したいね、あの冷凍チャーハンはすごくレベル僕上がったと思うんです。昔みたいにべったりした感じもなくなりましたし、で今言ったようなそのあの蒸気が嫌だったらあのフライパンとか中華鍋でやってもいいですしね。そのチャーハン関係に関してはもう本当に、もうあのイジュデミー賞のチャーハン部門は迷うぐらい今いろんないいチャーハンがあるんです。だからエビシューマイについて僕すごい考えたいことが一つありまして、エビシューマイってあるでしょ。冷凍食品のエビシューマイって昔からうまいでしょ。なんだお前ってぐらいうまいでしょ。そんなに値段も高くないのに、ただレンジでチンしただけで相当うまいじゃないですか。うちは兄弟が多かったんで、あれをさらにすっごいたくさんこう、エビシューマイを作って、その個数で、ちょっと戸籍が変わるぐらい。その個数誰が一個多く食べたかっていうことで、ちょっと戸籍が変わるぐらいの、大騒ぎになるぐらいのものだったんですけど、ただみんなちょっとエビシューマイ、冷凍のエビシューマイについて、冷静に考えてみるとね、冷凍のシューマイあるじゃん、グリーンピースの乗ってる肉のシューマイじゃん、あれに関しては冷凍食品じゃなくてシューマイってあるじゃん、普通にシューマイってあるじゃんね。でもエビシューマイの冷凍食品のエビシューマイに対する普通のシューマイってなくね、あの普通のエビシューマイって要するにうまく言えないんだけど、海鮮シューマイはあるよ、海鮮シューマイはあるけど、あの冷凍食品のエビシューマイってそうでもないよね、同じものじゃないよね、あの要するに焼きそばとカップ焼きそばが違うようにね、あのチキンラーメンとラーメンが全く別物であるように、エビシューマイと世間で言ってるエビの乗ってるシューマイって全く違うもんだよね。なのに最近ちょっとエビシューマイのエビを甘エビシューマイとか天然なんとかエビシューマイとか作りすぎて、あと中もいわゆる海鮮系の天津みたいなものを充実させようとしてエビのすり身みたいのいっぱい出てきて、もう食べたらうまい、もうそういうんじゃないってっていう、そのうまいんですけどそういうんじゃないやつに結構なる傾向があって、あの冷凍のエビシューマイはあのまんま、あこれは冷凍ですねっていう出した時点で誰一人これを手作りだと思わない、あのシューマイ何ですかね、あの変なゼラチンっぽい感じのこれ何なのこのシューマイの中身は、普通は肉のところにあの入ってるすり身にかなり水増し、ゼラチンで水増ししてる感じのあれを
忘れないでいただきたい。もしくは美味しい本格エビシューマイとダシューマイとして、ね、別のパックで出してほしいね。でもう科学はやっぱり素晴らしいなと思うのは、何が素晴らしいって言ってもあのパックごと入れられる、パックごとレンジに入れられるやつ、あれは本当に素晴らしい。たまにパックで入れちゃダメなやつもあんの。もうそれはもう早く滅びてほしい。もうね、冷凍、なんだろうね、冷凍食品。全然冷凍食品の揚げるやつとか嫌なんだよね。なんか揚げるやつとかめんどくせえ。だけど、そうまでして食べたくない。コロッケとかも。だけど、レンジに袋ごと入れたりとか、ラップしただけで入れられる、冷凍食品、冷凍食品に幸あれ。月曜ジャンク、一流ミュージカル、深夜の旅。